アプリとかで撮ってみて、先ほど言った無呼吸の状態が1時間に5回以上起こるっていうとか、アプリで確認できれば睡眠時無呼吸症候群である可能性っていうのは非常に高いので、受診を考えた方がいいと思いますし、あとは病気ですね。もともと高血圧とか、そういう生活習慣病がある方、あるいはその先ほど言った首周りですね。だいたい男性で43、女性で39って言われてますけど、首周り測ってみて、40センチ以上であれば考えた方がいいかなと思います。